This is Mai. Mai might look like an average student, but she's far from it. Jeff Bezos started Amazon at age 30, Bill Gates started Microsoft at age 23, but Mai started Mai Earrings at age 13, making her one of the youngest CEOs ever. When I was 13, this is what I was up to. Mai came up with her business idea when she was hospitalized at 8 years old and had her first prototype by age 9. Today we're following Mai for a day to see what it's like to be a CEO as a 13-year-old girl. The hustle and grind of a 13-year-old CEO starts pretty early. Looks like the 6:30 is hitting pretty hard. で毎日料理してるんですか？いや、朝だけです。朝だけ。朝の、平日の朝に、こうやってお弁当をちょっと作ったり、寝坊したら母に作ってもらいます。She gets up and immediately makes breakfast for herself and her dad. Looks like she's making tamagoyaki, a traditional Japanese egg omelet. おはようございます。こんな朝早く毎日起きてるんですか？まあ大体6時半までには起きますかね。6時半？はい。自分今日この朝起きてこう来るのめちゃくちゃ大変でしたよ。はい、食べてください。はい。いただきまーす。ごちそうさまでした。Most Japanese kids get their school lunches bentos made by their parents. But Mai is built different. She makes her own food.歯磨き粉苦手で、未だにこれ使ってるんですギャップがありますってことにしときましょう。一番好きな科目って何ですか？科目私音楽が好きです。歌習ってて、実は歌は好きなので、一曲だけちょっと歌う無茶ぶりをする企画でございます。コナンとかスパイファミリーとかも、はい、私コナン大好きなんですよ。漫画好きなんですか？漫画大好きです。漫画いろいろ、少年漫画から少女漫画からいろいろあるんですけど、スパイファミリーは1巻持ってるんですよ。で、コナンは99巻からしか持ってない。なんで99巻なんですか？それまでアニメがコナンはあるので、アニメを見て、アニメで見てないところからなんか買いたくなっちゃって買ってっていう状況なんですけど。 Even on her busy morning, Mai was telling me about all the different books on her bookshelf. She even told me that she started learning Canva to improve her graphic design skills for her business. こんな感じで、これバッグの中身。はい、バッグの中身です。お弁当と筆箱とセットです。And just like that, she was off to her ordinary life as a middle schooler. Okay, so my son just left to go to school. So now I'm about to go ask her dad some questions. Let's go. My son is now in business. What are you feeling? Yeah, I'm happy. It's a joy. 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 It's a なりますか？すごいなって。だって社長やってるんですよ、ね。まあ本人がまずやりたいって言ったことがすごいとは思うんですよね。はい、で実際にだんだん社長らしくなっていくんです、はい、そういうところはすごいなと。お父さんはじゃあもともとビジネスをやってたっていうわけではないんですか？全然やってないです。あ、違うんですか？全然やってないです。あとその後ろになんか、はい、これ特権ですかね？はい、あ、これは特許証と、特許証、はい、これが商標登録証ですね。はい、特許はマイさんのマイヤリングの特許、うん、はい、でこれをやっぱり事業として進めていくために、はい、やっぱりロゴとかブランドを作っていくというところで商標を取ったんですよね、うん、マイヤリングっていうマークの、うん。So you might be wondering, what's Mai's business is actually about?
Mai made national headlines a few months ago for her patent of a new type of earrings. These clip onto your hair, giving you the elegant earring look without irritating your ears like other products might. Mai's invention has even won multiple national awards for her creative spin on a staple piece of jewelry that makes it more accessible for everyone. Mai さんはなんかこういう風になってほしいとかそういうのってあったりするんですかね？ああ、だからどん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 自分の世界を作っていってほしいなっていうのは思いますよね。その自分がやりたいことを、はい、このマイヤリングという自分でしか気づかなかった視点というところをオリジンに物事を自分でこう考えて発想してそれを形にしていく形、うん、そういうことをどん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 楽しんでいってほしいなと思ってますね。あ、そうですね。マイヤリングを始めた時のその、まあ、ブランドとか高めるためにどういう工夫をしたんですか？マイヤリングってその単なるアクセサリーじゃなくて、はい、この生まれたストーリー、これがすごく大切だと思うんですよね、はい、ちょっと入院していたっていうところも、はい、病院で入院してた時って楽しみがなかなかないから、はい、そういう時に自分でマスキングテープの遊びをしてそのものづくりの楽しさを気づいて、今も入院して頑張ってるお子さんたちがたくさんいるので、はい、だからそこにマイヤリングを届けて、ちょっと大変な時期でもおしゃれを病院の中でも楽しむ、はい、そういうことにつなげていきたいなと。あ、そうなんですか。そういう活動もやってます。It was super interesting to hear that side of the story. He's clearly very proud of Mai telling me all about her accomplishments. So much so that before I knew it, it was already time for Mai to come back from school. ただいま。本当に。あ、お疲れ様です。お疲れ様です。まだいらっしゃったんですね。まだちょっとお世話になってる。あ、お帰り。ただいま。学校どうだった？いやー、もう、もう普通に。今から何の予定があるんですか？今からですね、実はミーティングがあって、この後すぐ出なきゃいけないんです。今から帰ってきたばっかなんです。はい、帰ってきたばっかなんです。よかったら一緒に行かれます。いいっすか？一緒に参加しても。はいはい、いいっすか？じゃあちょっと参加させて。はい。はい、はい、じゃあ。Most middle school students in Japan stay an extra hour after school ends for bukatsu, which is a Japanese term for a school club. But Mai is usually busy after school for meetings and business for her own company. So she usually comes back home straight from school, which is a 20-minute commute. Less than an hour after finishing school, Mai is already heading out to a meeting for her business.I'm about to follow Mai for tonight's special meeting to discuss her new line of products with her employees and client. When I entered the room, I was shocked by the sight of Mai exchanging business cards with her client. This is called Neishikoukan, which is an important Japanese business ritual with very particular etiquette like the deepness of your bow, the placement of your hands, and your overall mannerism. So, で今作ったのこれなんですよ。可愛くないですか? She first started by presenting some prototypes for a new line of products for the upcoming season. Looks like he's pretty impressed. I was impressed by how professional and relaxed Mai was carrying the meeting, and it was obvious that her client was treating her as a proper businesswoman, and not just a 13-year-old girl. After her meeting with the client, Mai and her team began an internal meeting to discuss and experiment with new product ideas.Every few weeks, Mai, along with her father and staff, spends about an hour fleshing out new ideas and creating mock-ups of new earring designs. Mai さん13歳だと思うんですけど、みんな同じぐらいの年の人たちは結構その遊んでたり、楽してる人が多いと思うんですけど、なんでこのビジネスを始めてここまで続けようと思うのか。割とそれを私の中で遊びとして捉えてる部分が少しあって、デザインって結構遊び心がないとできなかったりするところもあったりとか、あと普通に大人の方と接することが私はすごく好きなので、おしゃべりをするのがすごく好きで、はい、お話ししてるとやっぱりいろんなことを教えていただいたりとかする機会があって、うん、それがすごく楽しいので、はい、楽しみになってます。でも今回とかも結構やっぱ周り の,、はい、あのミーティングでは大人の人たちが多かったと思うんですけど、はい、プレッシャーとか感じないんですか？ないですね。感じないとダメなんですよ、本当は。だから多分皆さんが想像しているより責任感とかそういうプレッシャーとかがあんまり強い方じゃなくて、逆に持たないようにしようという意識が私の中であって、持ちすぎるとそれがちょっと負担になってストレスになってしまうことがあるので、なんかプレッシャーを感じずもやりたいことだけをやって、やりたいことをやって、じゃあもうこれやっててすごく楽しいっていう、はい、なんか楽しいことしかやらないんですよ。そういうことですね。楽しいことを選んでやってます。この今学校終わって、はい、このミーティングみたいなのをしてると思うんですけど、うんうんうん、
疲れたりしないんですか？疲れます。あ、疲れる。楽しいことしてたらやっぱハイテンションになってるじゃないですか、うんうん、テンションが。だからこの時はいいんですよ、はい、家に帰るともうアウトですね。アウト。だから、はい、いつもは Zoom の方で会議をして、うん、まあ、オンラインミーティングをやることが多いので、うん、終わって即ありがとうございましたって言っても終了したらガーです学校のみんなはその、はい、知ってるんですか、このやってる、このやってるっていうことは。知ってます。あの YouTube の方で、はい、あの公開されてる動画がいくつかありまして、うん、そういうのを見た方とか、その実際学校行くときって、はい、これらしいんですか、それとも少しちょっとみんなに知られてるの嫌だなとかってあったりしますか？いやなんか嫌だなとまでは思いませんけど、うん、なんか毎日なんか聞かれるじゃないですか、うん、やっぱり、うん、やっぱりお金絡みというかね、はい、そういう話があるとやっぱお金欲しい年なのであのお小遣いっていうレベルじゃないというふうにね、やっぱりビジネスっていうふうに言ってしまうとそうなるので、一緒だよって今は言ってるんです。みんなに言ってはいるんですけど、まあ、結構その今海外の人とかって言ってる人が多いんですけど、うんうん、海外に留学したいとか海外で勉強したいとかってあったりするんですか？ありますね。今ちょうどあの私個人の話なんですけど、うん、考えていて、外国の人に商品を販売していくっていう上では、うん、まあ、自分も海外を知るべきだなっていうのは感じていますし、うん、何より英語が苦手なんですよ英語は。そうそう、ちょっと英語でじゃあちょっと自己紹介で。いや、ah, No English No English No English I'm my Mizuno Nice to meet you ぐらいで今止まってるので、うん、そこからなんとか抜け出せないかなっていうのもありますし、うん、まあ、単純にあの外国に興味があるっていうのはもちろんありますね。まあ、その社長さんで、はい、なんか社長さんとして YouTube とかでも出られてると思うんですけど、うん、学校に行ったりして言われたこととかだったりするんですか、はい、社長さんとして。そうですね、まあ、なんか例えばスピーチをする時とかに、うん、なんかちょっと社長さんが喋るみたいなテンションになる時もありますけど、はい、クラスの人たちも、うん、あの受け入れてくれてるなっていうのは、うん、あの感じるので、はい、今思い出したんですけど、はい、いいですか、はい、宿題を私やってなくて、はい、そう、あの今からちょっとあのミーティングがこの後あると思うんですけど、はい、それまたミーティングなんですね。今回はズームなのでまだいいんですけど、はい、ちょっと宿題してきていいですか？その前にちょっと宿題、はい、宿題をと、はい、ちょっとしないと。わかりました、はい、ちょっと宿題の方を優先して、はいはい、じゃあすいません、じゃあ失礼します。はい、はい、じゃあちょっと宿題してきます今から何の勉強ですか？今から漢字の勉強をします。これが国語の教科書になるんですけど、この教科書の今やってる範囲の漢字をやってきます。この後の実際のその会議というかミーティングの方で、あのこちらについてちょっとあのアドバイスをいただくような形になるんですけど、お絵かきムービーという、まあ、YouTube の動画であるんですけど、まあ、それをやられてる方と今日ミーティングをして、今ちょっと、ね、未完成なんですけど、私のこれまでの経験だったり、まあ、いわゆるストーリーっていう部分ですかね、そういうのを、まあ、こういったイラストと文字で表現してるっていうのをやってまして、うん、まあ、私自身がイラスト描くのが好きなのでやるんですけど、はい、まあ、こういうことを今進めてますということで、そのミーティングというか、はい、この後どうやって進めていこうかなっていうような会議になってます。今からちょっとミーティングがあると。はい、今から。そう、宿題が終わった後なのに。宿題終わったんですけど。はい、じゃあミーティングだちょっと。社長、よろしくお願いします。今日時間ありがとうございました。Once again, Mai was completely capable of leading a meeting full of adults even on Zoom. After she spent about an hour pitching her illustrations and asking for advice, I got to sit down and ask her my last few questions to wrap up the day. Mai さん、今ちょっとミーティングの休憩なんですけど、Mai さんのその原動力はどこからあの出てるのかなっていうのをちょっと聞きたくて。まあ素直にやりたいという気持ちが一番強いんですけれども、うん、はい、まあ、自分が本当にやりたいことを、まあ、見つけることができたっていうような今感覚にいて、まあ、ものづくりも好きだし、喋ることも好きだしっていう、その自分が好きなこと得意なことっていうのがよくよく考えてみたら会社ってすごく集まってるんだなっていうのを感じて、でそれが一番の原動力になってるかなと思うので、今後のなんか目標とかってあったりするんですか？
目標ですか、はい、個人の目標で言うと、うん、まあ、今後経験したいなってことで、うん、一人暮らしをしたいんですよ。一人暮らししたい。一人暮らしをしたくって、うん、まあ、今いろんなところでその活動していく上で、うん、自分のその目標の一つでもあるその生活と会社との両立っていうのがあるので、うん、はい、なんか一人暮らしを自分できちんとしながら、はい、なんか一人で家のこととか家事とか、なんかそういうことをできるようにして、はい、で会社もできるようにしたいっていうのが最終的な、私が、はい、今個人的な目標になっていて、はいはい、すごいですね。でも自分もその12歳ぐらいの、まあ、一人暮らし、まあ、一人暮らしっていうか、まあ、寮生活、うんうん、親から離れて、はいはい、そこでもいろいろなんか学ぶこともたくさんあったので、うん、すごくいい経験はできるのかなと思います。今日はその一日すごく大変だったと思うんですけど、うん、お疲れ様でした。一日、はい、お付き合いいただいてありがとうございました。ありがとうございます。あともしよかったらその Y さん の、はい、ウェブサイトのそのマイヤリング、はい、ぜひよかったら見てみて、はい、ぜひ皆さんよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。